one. Ready, go! 必殺忍び勝ち。必殺忍び勝ち。必殺忍び勝ち。よっと。遊学祭や。カメラワイ。遊学祭や。よっ。よっと。遊園部。それ。よっ。必殺忍び勝ち。必殺忍び勝ち。そりゃ。流衝撃や。ないわ。Amazing! Player one wins. よっ。日本一。砂丘に没せよ。 Round two. Ready, go! ムササビの灰。こっちだ。それ。遊園部。甘すぎ。波長線。こっちだ。ムササビの灰。甘すぎ。それ。波長線。ドン。サブ。ドン。そしていざ。遊園部。知らぬ。遊学の扇。必殺忍び勝ち。避けるな。遊園部。いざ。避けるこれからよ。な。せや。ムササビの。いざ。よっ。せや。ガチャオセン。こっちだ。ガチャオセン。こっちだ。ガチャオセン。こっちだ。甘すぎ。こっちだ。Good fight. Player one wins. よっ。日本一。私のすべて見せてあげるわ。 Round three. Ready, go! どう？かわいしてね。ガチャオセン。はい。皆さんや。見え見え。こういうのもいいでしょ。必殺忍び勝ち。はいはい。ガチャオセン。見え見えよ。遊園部。それ。おいたがすぐみたいね。遊園部。それ。見え見えよ。遊園部。見え見えよ。はで。と。でき。と。と。Wonderful! Player 2 wins! それで全力かしら。いざ尋常に勝負。 Round 4! Ready, go! でき。なんのそれ。ささなんのどう？でき。ささとりあえずインコを構えたかどう？とりあえずインコを構えたかお互いに